日本の自動車メーカーが徹底的にこだわり抜くと素晴らしい車が出来上がると相場が決まっていますね。働くプロボックス、これでいいんだミライース、おもてなしのセンチュリー、信頼性のランクル、それぞれの分野でこだわり抜かれた車はどれも素晴らしいです。今回は走りを徹底追求した GR ヤリス。森蔵こと豊田章夫さんがトヨタのスポーツカーを取り戻したいということで開発されたモデルです。本当に市販車なのか疑うレベルの設計とデザインはもはや変態の域。ヤリスとは名ばかりで、ノーマルヤリスと共通パーツなんてほとんどありません。届く気がしない限界性能。手で押せるほど軽量でありながら300馬力の化け物エンジンは命を刈り取ります。せっかくのスポーツカーなので首都高を走りますが、私の自制心を持ってくれ。普段速さとは無縁の車に乗っている AT 限定素人林道女の私がガチのスポーツカーに乗るとどうなるのか素人目線でレビューします。 GR ヤリス。今回紹介する GR ヤリスは新型と言われるモデルですが、メーカーは進化型と表現しているようです。GR ヤリスはラリーでぶっ壊しながら得たフィードバックをもとに日々進化を続けていて、今後も改良を続けていくことから進化型と呼んでいるそうです。今後の進化にも期待ですね。まずは GR ヤリスのイカれたポイントを紹介するよ。アルミとカーボンで軽量化されたボディは私のようなチンチクリンでも押せちゃいます。こだわり抜かれた空力は居住スペースなんて度外視、後部座席はお飾りです。それでも工夫次第で車中泊可能、カプセルホテルにもなりますよ。コックピットのように包み込まれる運転席にはテンション爆上がり。本当に市販車なのか？ 1.6 リッターの小排気量で304馬力。土地狂った加速力は自制心がないと危険です。こりゃとんでもねえ。幅広肉厚ボディにごついエアロでかっこよく仕上がっています。と、キリがないので外装紹介に入りますね。フロントを見ての印象ですが、ダクトが多いですね。こんなに必要なんかって思いますが、ここで走行した後のエンジンルームを見てみましょう。熱気すげえ。あっち。とにかく排熱がすごいので、冷却一つが命取りになるんですね。もちろんどれも本物の穴でお飾りじゃありませんよ。バンパーは3分割式になっています。これはラリーで破損しやすい左右のバンパーをすぐに交換できるための工夫なんだそうです。私たちユーザーからしても交換安上がりで助かりますね。ここのハニカムグリルはスチールです。これはラリーで障害物が当たってインタークーラーが破損するケースが多かったからスチールにしたそうですよ。スチールにすることで強度は保ちつつ細く薄く作れるので空気を効率よくぶち込むことができるそうです。そしてボタン一つで冷却水を吹きかけることもできるガチっぷり。横にはブレーキダクト、サブラジエーター用のダクトが開いています。空気はしっかり後ろに抜けるようになっています。ホイールは BBS 製とのことですが、すみません。素人にはよくわかりません。デザインは最高にかっこいいです。普通に生きててブレーキキャリパーの色なんて気にしたこともありませんでしたが、赤キャリパー、かっこいいです。サイドは通常ヤリスと比較するとこんな感じです。後部座席なんて知るかと言わんばかりのルーフラインに2ドア仕様、使い勝手は最悪だ。空力を優先しているこの形状はとてもかっこいいのですが、自分で飛ばした飛び石が当たりやすいそうです。続いてリアを見ていきます。まず驚いたのはトヨタのエンブレムがありません。これは潔すぎます。ブレーキランプはヤリスの面影がありますが、わかる人が見れば一目でわかるデザインですね。このワイドにはみ出した肉厚ボディ、最高です。リアスポイラーもついています。これは一つ上のエアロパフォーマンスパッケージというグレードを選ぶともっとごついのがつきます。マフラー2本出し、せっかくなので音も聞いてみます。乾いた音が心地いいです。もちろん軽量化にも妥協はありません。ボンネットアルミ、バックドアもアルミ、ドアもアルミ、ドアパンチで殺意。ルーフはなんとカーボンなんです。氷が降ったらひとたまりもないですね。お金かけるべきところには妥協なし。これで500万はもはやコスパいいんじゃないか？外装だけでもとんでもない情報量でしたね。これを市販化したトヨタの変態っぷりを各社見習ってほしいね。つい興奮して早口になってしまいましたが、内装もやばいんです。まずテンションが上がるのがコックピットのような運転席。ガンダムにでも乗った気分です。運転者ファーストで全てのスイッチが手の届きやすい場所に配置されています。そして GR ロゴのついたスポーツシート、めっちゃかっこいいです。サポートマシマシで安定しそう。このタイプのシートは初めてですが、テンション上がりますね。思ったよりはホールドされないイメージでした。私は仕事でノーマルヤリスに乗る機会があるのですが、ノーマルヤリスよりもシート位置がかなり低くなっています。
けどダッシュボードが水平かつ低くなっているので視界は良好。ナビも出っ張っていないので運転はしやすそうですよ。シート調節幅はかなり広いです。小柄な私でも問題ありませんよ。内装の質感はいい感じです。パッと見樹脂多めな感じがしますが、触ってみると質感がかなりいいです。ハンドルのレザーは柔らかくて握りやすい。エンジンスタートがかっこいいんです。吹き上がりやっべ。メーターはアナログ派ですが、このタコメーターかっこいいですね。水温、油温、油圧まで全部表示されます。サイドブレーキアナログ。この車は通常ですが、オプションで縦引きにもできるそうです。こりゃかっこいいね。シートヒーター、ハンドルヒーター完備。スピーカーは JBL。走行モードもいろいろ選択できますが、せっかくの GR ヤリス、最初からスポーツモードでいきます。スポーツモードの上に性能をフルで発揮できるサーキットモードってのがあるらしいんですけど、これは GPS がサーキットを検知しなければ使用できないそうです。公道はサーキットではないので、今回は使えません。天井が少しくぼんでいるので、頭上空間は余裕があります。助手席からの景色は退屈そのもの、運転したくなる車ですね。続いてリアシートですが、これはお察しの通り、後部座席に人権なんてありません。身長150センチならかろうじて座れますよ。足元は拳一つ分、160センチある人は窮屈だと思います。窓も開かないので酔いそうです。意外にもシートは柔らかめでした。トランクは意外と広いです。日常の買い物も全く問題ないと思いますよ。後部座席、倒せばフラットな空間が出来上がります。この後車中泊チェックもしていきますね。トランク下にはバッテリーとインタークーラーに吹きかける冷却水タンクがあります。重量バランスを考えて後ろに配置されているそうですよ。車中泊チェックします。まずは足を伸ばして寝れるのか検証してみます。フラットとはいえトランク側が低くなっているのでしんどいよ。ミラーイースの時に活躍した車中泊ベッドも持ってきましたが、バランスが悪すぎて転げ落ちそうです。足を畳んでみるとかなり安定したので170センチぐらいのフラット空間はできそうです。床の硬さはダイレクトに伝わるので、さらにマットを敷けば足を伸ばして眠れます。覚悟と気合があれば車中泊も行ける。これで仕事終わりもドライブに行けますね。いよいよ出発です。初のスポーツカーめっちゃ楽しみにしてたんです。モードはもちろんスポーツ。まずは慣らしでブラブラ走ってみます。ちょっと踏み込むだけで体を持っていかれる加速。まずニヤニヤしちゃいますね。もうこんな突き放しちゃった。そして察しました。一般道では GR ヤリスの性能をほとんど活かせません。ということで開始5分。早速首都高を乗り回してきますね。ノーマルヤリスと比べて 110mm 幅広になっているとはいえ、案外コンパクトで運転はしやすいですよ。アクセルワークさえ気をつけていれば、ノーマルヤリスとほとんど同じ感覚です。車素人でもすぐに分かったのは、とにかくカーブが安定します。地面にぴったり吸い付きながら曲がっていくイメージです。正直スポーツシートの恩恵はあまり感じられませんが、剛性がいいのかスイスイ曲がってくれます。これは峠を走りたくなる気持ちもわかります。そして首都高でやってみたかったのが、南池袋パーキングの合流です。こここそ GR ヤリスのパワーをフルで発揮できると思うので実験してみますね。ここは首都高5号線にある小さなパーキングなんですけど、合流がえぐいんですよ。この流れが速い中、一時停止から合流しなければなりません。一瞬で60キロまで加速しなければならないので、加速が重要なんです。そして合流手前にはカーブがあるので、見通しが効きません。欠陥としか思えない構造ですが、GR ヤリスならきっとへっちゃらですね。行かれた加速には思わずニヤニヤしてしまいます。ジェットコースターで内臓が引っ張られるあの感覚です。60キロなんて一瞬ですよ。GR ヤリス、楽しすぎる。このままどこかで首都高を降りて帰る予定だったんですけど、あまりに楽しすぎるので、辰巳パーキングまで行くことにしました。GR
ジムニーやランクルーで林道を行ったり秘境散策するのも最高に楽しいんですけど、スポーツカーで峠や首都高を走るのもまた違った楽しさがありますね。やっぱり車って最高だね。ということで辰巳パーキングに着きました。特に何もないけど、こうやってブラブラ走るのが楽しいんですね。辰巳来ました。メーカーが本気を出すと素晴らしい車が出来上がる。やっぱり正解でしたね。GR ヤリス最高でした。めっちゃ楽しかった。市販車とは思えないぶっ飛んだ車を運転できて最高に楽しかったです。日常の刺激が足りない人には最高の車だ。けど、この車の性能をフルで発揮するには、免許と命がいくつあっても足りないのが残念です。それでも首都高や峠道を節度を守って楽しむ分には最高の趣味車になると思いますよ。普段使いにジムニーを使っている私からしても、日常使いには不便と感じました。後方視界は最悪、サイドが曲線だらけなので、駐車の時に線と平行に止めるのが難しいです。アクセルがピーキーなので、渋滞の多い場所ではストレス。こういう車に乗るなら、この辺は割り切りが必要だね。逆に言うと、割り切れる方なら最高の1台です。結論、GR ヤリスは AT 限定の素人が乗っても楽しめる。今度、新型のフェアレディ Z とかスープラも乗ってみたいですね。その前に限定解除だ。今後も気になる車があれば乗っていきますね。素人レビューにはなりますが、よかったらまた見てください。じゃあまたねー。